はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。おはじきバトルももう残りね数日となってきました。今日はねポイント交換、これおすすめだよっていうのをねちょっと紹介したいなと思います。今ね極土の子に勝った回数は7回、極土の子までいただきました。まあ、Y ポイント交換とお助けパワー交換があるんですけど、ちょっとね Y ポイント交換は正直もったいない。お助けパワーはねもうこのイベントで使うしかないんで、今ね8719ポイントあります。やはり一番のおすすめはもうこれしかないでしょう。ドリームコイン G2 スターとブルジョワの気配がする特別なコイン、これはねあれですよ、スーパースターのキラコマが出るかもしれない。これはもうぜひともねゲットしてねガシャ回していきたいなと思います。さあ久々のドリームルーレットガシャ、まあキラコマもねあのブルジョワジーもね持っているんですけど、まあまだ技レベル低いんで、まあこの際ねゲットして技レベル上げたいなと思います。さあかなり金の面積は広い、確率高いぞ。うわマジかあー来た、激アツです。これね赤だったらね悲しいね、8000ポイントだからね。おっとザ・シャーク S ランク来た。うん微妙ですね、まあハズレではないけど超当たりではないみたいな。まあいいでしょう、ザ・シャーク使っていきたいなと思います。あーフィーバー溜まりましたね。まあ最近でもあんまり回さないんだよな。あとはねこの B ランクみかんにゃん、これもねおすすめです。まあ500ポイントで交換できるんで、まあみかんには持っていない方はもう必須ですよ。さあそれではねゲットしたみかんにゃん、そしてザ・シャーク使ってね星のミッションやっていきます。妖怪プニのサイズ18以上、こちらやっていきます。使う妖怪はこちら、金食い姫、攻撃力アッププラスダメージカット、うすら影の種族効果アップ 6%、 そしてザ・シャーク中央プニケチですね、豪傑の S ランク、そしてみかんにゃん回復なんですよね、回復量が266、まあ結構あるよね。そして覚醒ネズミ男、これはねポイントです。自身の妖怪プニがつながりやすくなる 1.7 倍、ここがね今回のミッションでは非常に使えますよ。そして森神レックス、なぞった方向に一直線に妖怪プニを消すスキルがありますね。森神はね SS ランク、これ結構ね今後もね使えるんじゃないかと思います。高血のなぞり消しってそんなないからね。そして今回、まあ、軽くね整地していきながら、まあ、ネズミ男をねたくさん残す形でいきます。そしてネズミ男はねつながりやすいんで、もう正直ね1分に1個分ぐらいは飛び越えてもつながっちゃうんですよ、まあスキルがあるんでね。まあそれでこう18分に一気につなげて、まあフィーバータイム入っていくみたいな。まあ攻撃力アップ C のこれでフィーバータイム入ってネズミ男打ちます。さあこれで攻撃力アップからのネズミ、このネズミねこれも結構使える、今後ね結構活躍するかもしれない。このつながりやすくなるっていうのはね非常に使いようによっちゃ使いやすいからね。感じとしてはあれだよね、あのスコアアタックのつながりのお札使ったような感じになります。さあ星のミッションはクリアです。それではさらに難しい星のミッションやっていきます。ボーナス玉7個以上、そしてフィーバータイム3回以上やっていきます。使う妖怪はこちら乙姫、回復プラス攻撃ですね、そしてKコマ S、 KG ロ S、 まあ KK ブラザーズつながりやすい、そして百鬼姫整理する、そしてカールラボーナス玉を作る、玉の数は4個です。さあこんな妖怪でいきたいと思います。まあボーナス玉に関してはまあ必殺技でカルラ2回出せば8個いけるんでいきます。そして
フィーバータイム3回以上なんですけど、まあ、KK ブラザーズが非常につながりやすいんで、まあ、プニを長くつなげて早めにフィーバータイム入っていきます。まあ、それをサポートする形で生理妖怪百鬼姫使います。どうだろうね、この辺りのミッションやろうと思ったらやっぱり KK ブラザーズが非常に使いやすい。まあゴズとメズを使うっていうのもあるんですけど、フィーバータイム3回までに倒しちゃうからね、多分ゴズメズ使うと攻撃なんで、 KK ブラザーズに関しては回復とデカプニを作るなんで、まあ回復もねあると助かるよね。さあカルラボーナス玉作ります。もう今この時点でもう7個ぐらいいってると思います。なのでまあボーナス玉7個以上はそんなに難しくない。まあ、フィーバータイム3回以上だよね。これがねあんまり強すぎる妖怪だと3回までに倒しちゃうんで、そのあたりちょっと調節が必要かなと思います。さあ長くつなげます。何気にこの百鬼姫結構ね使えるというか最強というかね。そして KK で回復します。さあフィーバータイム、これで2回目、もうあと1回ですね。フィーバータイム中はちょっと倒してしまうといけないんで、軽くちょっとここは見送ります。そしてあと1回フィーバータイム、百鬼姫で整理します。これ非常につなげやすいんですよね。プニは長くつなげた方がフィーバーゲージがねかなり早く溜まるんで。さあ回復、ちょうどね残りブンブン鳥1体ということでいい感じですね。さあ KK ブラザーズつなげていきます。さあ3回目のフィーバータイム入りました。もうあと倒しちゃっていいんで。さあ乙姫、ちなみに今回女の子妖怪が、まあ、3体2体かな、 なんかあまりこの妖怪の男とか女とか分かりにくいよねっていうこと。まあ女の子妖怪が多いんで、あの妖怪ウォッチの方は女の子妖怪です。ステータスアップの妖怪ウォッチを使っています。さあこれで星のミッションはクリアです。さあ次はね、妖怪プニのサイズ19以上、そして消したいプニ数340以上、これをねやっていきたいと思います。使う妖怪はこちらです。オビナニャ全消しですね。自分が消えるほど回復、そして傷ついたアリババ、こちらも全消しプラスサボり、そして覚醒魔全消しです。自分が消えるほど強力、そしてエンマ大王全消しです。太陽神エンマなぞり消し、まあ、消したプニ数をね稼ぎたいんで、まあ、全消し、まあ、もしくはねなぞり消しでプニ数稼げる妖怪を選びました。そしてプニのサイズ19以上だよね。これはやっぱりつなげやすいオビナニャンでいきたいなと思います。まあ、今回僕はね星のミッション一気にやっちゃってますけど、まあ一気にやるのが難しいという方はね、まあ一個ずつやるとかね、コンティニュー使うとかもありだと思います。さあまず19以上はクリアです。残りはね340以上なんですけども、340っていうと結構な数なんですよ。まあ全消し妖怪使ってもね多分それだけだとねちょっとしんどいんで、まあ高速タップで軽くプニ数稼いでおいて必殺技出していく感じでいきたいなと思います。さあ必殺技ゲージ貯めて、まあ、フィーバータイムに入った時に、まあ、全部ぶっぱできるような感じでいければいいかなと思います。太陽神がね何気に使える、まあ他の今覚醒魔とか溜まってないんですけど、まあこれ太陽神打つと多分溜まるんで全然 OK です。まあ、でも太陽神もねなかなか入手難易度が高いというか、今あれだよね、
グリーンニャンボに確か入ってるんですけど、確率がねむっちゃ低い 0.5% だったかな。しかもなんか課金専用ガシャなんで、なかなか狙うのは多分難しいんですけども、さあ行きます。さあエンマ、これで多分ね340はいったんじゃないかと思います。さあフィニッシュ。おい、来ましたね。星のミッションはクリアです。さあ次はですね、消した妖怪プニ数75以下、妖怪プニのサイズ22以上、こちらやっていきたいなと思います。ナルシス2世、攻撃力アッププラス回復、絶好仮面単体攻撃、そして覚醒殺生丸単体攻撃、ヤーメルンジャス先生単体攻撃プラス回復、黒いコマさん弾を作る。でね、ポイントとしては覚醒殺生丸不気味の種族効果アップ 5% ということで、不気味パでいきます。これで種族効果が 40%、 そして黒い妖怪ウォッチ使っています。プニ数75以下なんで結構厳しいと思うんですよ。なのでまあデカプニ作っていきながらいきましょう。そしてプニのサイズ22以上、これもね22だと相当デカプニだよね。まあこの辺りうまくね盤面整えながらデカプニ作っていきましょう。ヤーメルンじゃ先生でちょっと狙ってみましょうか。さあ15、16、まだまだ22だからね。さあ盤面整えながらサイズ20、さあどうだ、いきましたね、22きました。これで24です。あとは倒せれば OK と。さあ攻撃力アップたまりました。やっぱりこのプニ数いくつ以下っていうのは攻撃力アップの妖怪を1体入れて、でフィーバータイム中にね攻撃力アップからの強力な単体攻撃、これでいけるんじゃないかと思います。さあフィニッシュ。おっと何か落ちたぞ。さあ星のミッションはねクリアです。そしてショートケーキゲットです。さあミッションたまりましたね、赤色コイン G、 これはね嬉しいです。